こんにちは、ハリパックサポーセンター水田です。ですね、このアルバータ州の高校視察ツアーということで、エドモントンからスタートして、10日間のツアーなんですけども、今日7日目です。7日目で、明日バンフに行って、2日間過ごして、最終日、10日目にカルガリーに戻って、カルガリーの教育委員会の方たちと話して、終わりになるんですけども、今回本当にアルバータ州の高校見に来てよかったなと、思ってます。この今着てる、ね、トレーナーね、一つ、どこだったっけな、メディシンハットの高校のね、トレーナーなんですけど、せっかくなんでね、これ着て今日の、ビデオをお届けしたいなと思うんですけど、アルバータ州の、教育システムについて、ちょっと勉強したっていうか教えてもらったことをこの、ビデオを通じてご紹介したいなと思うんですけど、アルバータ州の教育の質が高いっていうのはすごくよく言われてることなんですけど、じゃあそれがどうやって質がいいのって思われると思うんですよね。質が悪いところってどこなのってなっちゃうんですけど、一つのポイントとして、アルバータ州で学校の先生になるためには大学1回行くだけじゃダメなんですよ。大学1回行くだけじゃなれなくて、実は、まず2つディグリーがいるっていうふうに言われてます。なので1回、エデュケーション、教育じゃない、大学に行って4年間勉強して卒業してディグリーを取るんですね。学位を取って、その後にそれから教育の、コースというか学部が受けれると。その、ね、4年間でやっと、先生になれる。で4年間2つ、ディグリーを取って、ディグリーっていうのは4年間の大学行った後に取れるものなんですけど、ディグリー2つ取って、その後、サティスファイドって、サティフィケートっていうね、さらに認定を受けないと先生にはなれないです。なのですごくしっかりトレーニングを受けているっていうのも一つですし、そこに行くまでに先生になる方たちもすごいしっかり勉強もそうですし、自分自身に対して投資もしてるっていうことです。で そしてお給料もすごいしっかりしてて、すごいいいそうです。なのでやっぱりなりたい方が多いそうです。なのですごい野党側の人たちの話を聞いたんですけど、その校長先生とか副校長のね、バイスプリンシパルの人とかの話をいっぱい聞くんですけど、この旅行の中で仲良くなるので、やっぱりいい人を選べるっていう。なので8年間、教育を受けて、さらにその中の人たちが競争をして先生になりたいっていう形で、なる職業なので、やっぱりすごいしっかりしてる。まあ、日本みたいにというか変ですけど、まあね、大学4年間卒業して22歳の方がいきなり担任の先生とかっていうね、そういうのはなくて、やっぱりそれなりに、人生経験のある方とトレーニング受けた方たちが先生やってるっていうのが一つ、なかなか一つの、まあ、質が高いっていう意味ではそれが言えるんじゃないかなと思います。でもちろん質が高いっていうのは、そのいろんなテストでの結果とかっていうのを通しても、アルバータ州っていうのはやっぱりカナダでも結構高いそうです。高いって言って、まあ、ちゃんと数字を見せれればいいんですけども、まだそこまで情報が集められてないので、でも高いというふうに言われてます。でもう一つ、二つ目にね、お届けしたいのは、ブリティッシュコロンビア州はこれがなくなるんですけど、アルバータ州は卒業するため、高校を卒業するため の試験があります。ブリティッシュコロンビア州は今年か来年ぐらいからその試験っていうのはなくなるんですけど、アルバータ州はまだあります。ただ今までその試験の割合っていうのが、卒業するための要件としての試験の割合が50-50だったんですね。試験50で、まあ、成績50だったんですけど、それが、30-70に変わりました。試験の、占める割合、卒業するための、割合が 30% に減って、 70% は試験というか、まあ、成績、普段の成績っていう風に、成績だったり内申だったりとかボランティアだったりとか、そういうところから見られるっていう風に言ってました。なので難しいかって言われたら、よそよりも難しいかもしれないですけども、やっぱりその分、まあ、しっかり勉強できるっていうのもありますし、僕はそんなに悪いことじゃないんじゃないかなって、これが理由で辞めてしまうのはもったいないんじゃないかなというふうに思います。なので、
そしてですね、もう一個ね、今回留学の各、ね、のアルバータ州の留学関係の方たち、留学生関係というか、留学生を、担当している方たちといっぱい話す機会がもちろんあったんですね。だから今回12個 の、 あの教育委員会の人たちと会って、アルバータ州内のその中のそれぞれの方たちと話をする機会があったんですね。それぞれプレゼンテーションしてもらったりとか、学校を見学させてもらったりしたんですけども、話聞いてると、その留学担当の人が元校長先生とか元副校長だったり教頭先生だったりとかっていうのはすごく多くて、逆にその留学生担当だった人が今度来年からあそこの小学校の校長になるんだよねとかっていう話を聞いて、やっぱりその留学生を担当している方たちもすごく教育にっていう部分の中ですごいレベルの高いというか、経験もその子どもたちとの関わりっていう経験も知識もすごく豊富な方がされてるなっていうのをちょっと聞いてびっくりしました。はい。で、もう一個、三つ目に、一つ目はね、先生になるための敷居が高い。で、先生っていう仕事がすごく、まあ、魅力的というか、経済的にもすごくいい仕事なので、先生たちの人もにとってもすごい大事な、いい仕事になってる。なので、まあ、変なことして、変な騒ぎを起こして、失うような人は、仕事なくなっちゃうような人は少ないんじゃないかな。そんな簡単な、変な人はいないよってことですね。で、卒業試験があるっていうのはね、まあ、どっちかっていうと、まあ、と思うかもしれないですけど、試験があります。そして、3つ目が、これ面白いなと、ごめんなさい、3つ目がね、留学担当の人がね、元副校長だったりとか、校長先生の人がやってるっていうことで、決して、留学プランっていうのが、留学っていうのが、ほんの横っちょでやってるだけじゃないよっていうふうに思います。やってる人たちも、すごい、レベルの高いって変ですけど、経験と知識と、ある方たちがやってるっていうのをお伝えしておきたいなと思います。ホームステイファミリーのねコーディネーターをしてる人もそれこそ2つディグリー持ってて、すごい経験ある教育者の方がやってくれたりしてるので、すごくいいなと思います。で、もう一個、このアルバータ州が唯一らしいんですけど、カソリック系の高校も公立であるんですよ。普通他のところは言われてみるとそうなんですけど、カソリックっていうので、いきなり雨が降ってきましたけどカソリックっていうので公立のカソリックってあんま聞いたことないなと思ったんですけど、アルバータはね結構あるんで、これはなかなかいいなって言ったらいいんですけど、どうしても今回カソリックを見に行ったんですよ。そこに日本人の子がいて、でどうですかって聞いたら、カトリックなこともあって周りの人たちがすごく優しいって言ってたので、あ、そうか、やっぱりね、そのね、キリスト教の教えっていうので、やっぱりこういろいろね、人にまあ優しくっていうか、こうね、こうよくしましょうっていうのはもちろんあると思うので、すごいこうケアリングっていうんです、英語で言うとケアリングね、相手のことを気にするだけで、まあ、会員親切なね、方たちが多いっていうので、それはすごくね、カナダでの生活がいろいろ心配事があったりだったりとか、友達できるかなっていうふうに心配な方にとっては、カソリック系の公立の高校っていうのがね、アルバータあるので、ぜひ一つ選択肢として入れてもらえるといいかなと思います。で、このカナダに来て、カルガリーに最初いて、それからツアー参加してずっと回ってるんですけど、通して言えるのが、今こんなすごい天気なのに雨が降ってきたんですけど、すごく気候がいいです。天気が良くて、で天気がいい時の天気の良さがすごいっていうか、もう空がもう広いんですよ。なので、山の中もそうでしたし、一番、ね、最大都市って言われるカルガリーにいた時も、もう天気が良い時よくて、空が広くてすごい気持ちよかったですね。で、カナダで一番天気がいいんですよ。365日中330日が晴れてるっていう街もあったりとか、レスブリッジっていう街があるんですけど、すごくいいなと思います。でもちろん、なんていうんですか、自然の中だったりとか、ハイキングもそうですし、アウトドアのアクティビティ、そして今スキー、スノーボードやりたいなっていう方にも、すごくそれができる環境があるので、
ぜひですね、どうしても日本人の留学生の方、バンクーバーとかトロントっていう風にね選びがちになりますけど、ぜひですねバンクーバーに行こうかなって思ってる方は、 BC に行こうかなって思ってる方は、ぜひねロッキー山脈を越えてみて、で今成田から直行便もあるんですよね。僕実はそれで来たんですよ。今回成田から直行便で来たので、多分今の時期もあるってことは9月のね新学期の時期もあると思うので、ぜひですねカルガリーまで来て、そこから乗り換えがなくても、まあ、カルガリーまで迎えに来てくれたりするので、ぜひですねもう今回この、まあ、まだ終わってないですけど、まあ、7日目までのところでもうここにカメラつけといて、もうそのまま日本の高校生の子たちに見せてあげて、きっともう僕そこ行きたいですとかって言ってくれる子たちがいっぱいいるだろうなって思えるぐらい、高校生に留学してほしいなっていうところがたくさんありました。どうして高校生のうちにこういうすごい、まあ、小さい町とか田舎とか、すごい親切な人たちがいっぱいいるようなところに行ってほしいって思うかっていうと、やっぱりもう大学生とか大人になったらこんなとこじゃねえ、こんな田舎のところに来るなんてことないですよね。もう高校生の時しかこんな留学ができないんですよ。もう本当に周りの人たちにすごい大切にされて、ホストファミリーにもとかね、友達も作ったりとか、高校生の時しかできないですよ。で、都会もいいですけど、こういう都会の留学は大学生になっても全然できるし、それこそ大人になってからでもできるんですけど、こういう田舎の留学っていうのはやっぱり高校生の時しかできないし、高校生だからできるような留学なので、安全だし、もうすごいアルバータ州は安全だなっていうのがあるので、保護者の皆さんすごい安心してもらえると思います。ちょっと思ったことはだらだら話しちゃいましたけど、ぜひですねこれからも、僕の方で継続的に、アルバータ州だけじゃなくて、1月に行ったマニトバ州で、先月行った、ニューブランズビック州 でそして僕がいつもいる、ハリファックスがあるノバスコシア州だったりとか、あとはね僕が結構個人的にいいなと思ったのはバンクーバーアイランドとかね、すごいカナダはって、カナダ高校留学って一言で言ってももう本当広くて本当にいろんなとこがあるんで、どこがいいですかって言われてもすごい困るんですけど、どこがいいですかっていう方にはぜひ言いたいのは、一回やっぱりいろいろカナダについて勉強してくださいっていうのが一つです。それも家族で、家族でカナダにはどんな街があるんだろうなだったりとか、いろいろ調べてみたり、もしできるなら一回旅行してみたりだったりとか、そういうのができると本当にいい準備ができるんじゃないかなと思います。まだまだですね、あと3日あるので、引き続き、明日いよいよですねバンフに行きます。いよいよっていうか、やっぱりバンフでね、今度、明日なんですけど、バンフで今回参加している12個のアルバータ州の教育委員会の人たち全員が集まって、そこで、ミニフェアみたいな感じで全員とこう1対1で話せるところがあるんですよ。で今回アルバータ州で大学に行きたいっていう、高校を経由して大学に行きたいっていう子たちだったりとか、今回の旅行の前に水谷さんカナダそのアルバータ州を見て、その後いいとこ見つけたらそこに行きたいですとか言ってくれてる方たちがいるので、でもいろいろ質問もたまっているので、明日ですねそのカナダ、アルバータ州の方たちとの1対1のねミーティングが持てる時間があるので、いろいろ聞いていいところを、日本の若者に、日本の、高校生の子たちにね、いい機会をね、好機をね、ご紹介できるようにね、していきたいなと思います。ちょっとねまとまってないんですけども、そういうことでよろしくお願いします。ではまた。